広島市安佐南区の藤原レディースクリニック。1月中旬に生まれた甲子郎くん、3人兄弟の末っ子として誕生。この日は生後20日目です。3542g です。でも一番小さかったんです、3人の中で。で今回も大きめを予想してたんですけど、一番小さかったのであれって感じですみんなでこの子を迎えられていい思い出になりました、はい、10歳で下の子が8歳で、もうしっかり記憶に残ってくれると思うので、それぞれ大きくなった時のこう何かの役に立てばなという感じですかね。3人の名前には共通して心という漢字が入っています。大きくなってから離れて暮らした時も、あの心はつながってるっていう思いでみんなに心をつけました。心出しっていう漢字を使ってるので、高い心出しを持って人生を歩んでいってほしいなっていうふうに思います。こうちゃん、お兄ちゃんとお姉ちゃんに囲まれて元気にすくすく育ってね。